子供の時のトイザラスってとても心躍れませんか。どうも、チカログのチカヤです。よろしくです。お願いします。わかる、それはめっちゃわかる。あんなに心躍ることある？おもちゃの館みたいなね。俺は買ってもらうまで絶対買えないかって泣きじゃくってる子やん。いや、これが泣きじゃくる方の子供じゃなかったよ。どういう粘り方、どうやったら買ってもらえるかっていうのをいかに親と祖母にプレゼンするか。策略かな。俺のこのトークの力はトイザラスで鍛えられましたね。小学校で、小学校いかにこの誕生日じゃない時に買ってもらうかっていうトークがすごい大事で、特別な時はね買ってもらえるから、ね、そう特別やったらねさすがに買ってもらえますけど、こう何の変哲もない日にトイザラスにまず行くことがまずハードル高い。確かに。そう、向こうも警戒しますから、なんか買わされちゃうわみたいな。絶対粘られるの分かってます。そうで、僕はもうその時にすぐに弟の名前出しましたね。いや、これ俺だけがやりたいんじゃなくて、弟と2人でするからっていう風に言って、で、1人用のゲームしましたね弟にはやらせない。そう最低な兄貴でしたけど、ね、本当にもうそんなことはどうでもいいんですよ。サムネイルである通りね、早速タイトルの方から発表していきたいなと思います。では、りょうすけお願いします。 King&Prince ナナナです。いや、これ実は今ね、緊急で動画回してるんですほんまに緊急です。一回言ってみたかったやつね。本来のその撮影日っていうのがですね、僕たちは普段火曜日にいつも撮影してるんですけども、はい、ただいま、5月29日日曜日ということで、すごくタイトな時間で今撮影してて、はい、っていうのも、まあ、僕たちこの後にですねダンスのお仕事がね、はい、あるんですけれども、どうしても早く自分たちが見て、そしてティアラの方々と一緒に語り合いたいなということで、スケジュールにこうちょっとねタイトですが穴を開けたというか、入れ込んで撮影してるわけなんですけれども、来ましたね。見たかったね、早く。もうどんだけ我慢したかいつも言うけどこの自分との予定結構個人的にも見てくださいみたいな、来るよね。来てた。インスタグラム DM と Twitter のリプ、めっちゃ来たよね。めっちゃ来た。ティアラの方からね、熱量がすごかったもんね。すごい。いや、ほんであれが火曜日にバウンスのダンプラをあげて、うんうん、で、その2日後ぐらいやったよね。そうタイミング的な。だから余計にチカログ内のキンプリ熱も上がってて、うん、それの影響やと思うんだ。なるほど、ね、結構。まあね、改めてなんですけれども、まあ、5月26日に急遽ね、キンプリのアカウントからティアラの誕生日ということで、はい、4周年の誕生日でキンプリ側から誕生日プレゼントっていう形で配信されたということで、かっこよすぎる。かっこええのよ、やることが。アーティストからファンへのプレゼント、しかもなんかドカーンってめっちゃ大々的な発表じゃなくて、うん、誕生日プレゼント送ってなかったねみたいな、そう感じでさらっと。あれはびっくりじゃない。かっこいい、やることがかっこいいのよ。さらっとね、さらっとが決めてやっとる感じなのね。そう、まあ、はい、誕生日プレゼントです。もうかっこいいけど、それ嬉しいと思いますけど、さらっとえぐいもの出してくるキンプリ、あ、忘れてたぐらいのね。そう、びっくりしたのが今回振り付け誰やと思う？見ましたよ。見た。平野君と高橋海人。えぐない？メンバーで作ったってやばいよね。だいぶやばいと思う。普段そののっぽさんとか、うんうん、新岡本さんとかが作ってるから、余計に2人メンバーで作んのみたいな。気になる、どのレベルの。そう僕たちね、実は名前教えてや、もう僕たち見てて撮影済みなんですよ。そうなので今キンプリはマジックタッチ、バウンス、名前教えてのダンスプラクティスバージョン僕たちは見てて、はい、そっからのナナナを見るっていうことで、踊れるのは知ってるやん。そう、もう知ってる。踊れるのは分かるけど、振り作りまではちょっと想像つかない。そう、コレオを自分でするっていうことを初めて見るから、うん、ちょっとそこも楽しみなポイントですよね。そう気になりますね。で、まあ僕ね、キンプリの記念のライブ配信っていうものを見てまして、なんかね、すごい
そのキンプリのそのティアラに対する思いとか喜ばし方が純粋で、なんかほんまに本心で思ってるというか、その事務所側からやれって言われてやるんじゃなくて、ほんまにティアラのことを大事にしてるっていうような内容やって、最近オスティアラになった僕ですが、それでも楽しめましたから、本当にまあそこでまあすごい楽しんだ後に生配信で踊るように人生をっていう曲とラビンユーの2曲披露したんですよ。ライブの終わりに最高のものを見せてもらいましたね。面白そう。やばい、ほんまに良かった。あれは見た方がいい。結構遅い時間です。キンプリも Twitter、Instagram、YouTube ときてライブ配信に陣ちゃって、すごっ。疲れた顔一つ見せんとやってくれたのがプロだな。もうプロやなって思いましたよね。ってな感じで、改めてですが、ティアラの皆さん4周年おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、本当にね、最高のものをギフトを受け取ったということで、まあ、僕たちのリアクションもそのギフトの中のほんま米粒程度ですが一つになれば嬉しいかなと思うので、早速見ていきたいなと思います。はい、それではいきましょう。よろしくどうぞ。チカログ、もうナナナとかさ、ねえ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 しか言いじゃないけど、それっていうことで、オープンザ PC 気になるね。 DJ 大妻あめちゃくちゃ懐かしい。さてさてさて、キンプリ77調べていきたいなと思いますけれども、いかがでしょうか、ディアラの皆さん。投稿されて、はい、3日でですね、キング&プリンス77ダンスプラクティス3日で167万件。やば。俺ね、多分どのティアラよりもこのサムネイルを見た自信がある。これだけを、だって見れへんねもん、あの動画を。中身見れへんから、このめっちゃ見てた記憶がある俺。怪しいよ。そう、ありがとうございます、いつも。センキューイヤホンでございます。さあ、じゃあ見ていきましょうか。はい、このサムネがもうまず躍動感がやばいよね。やっと見れますね。よっしゃ、じゃあ皆さんいきますね。キング&プリンス77ダンスプラクティスバージョンです。せーの、ポチッと。なもうかますき満々なんよ。いいですよ。おお、めっちゃヒップホップや。ゴリゴリ系やな。おい、あー、いいね。ちょっと待って、ちょっと待って待ってくれ待ってくれ。いい、まずこの立ち姿の、そのそれぞれ5人、うん、メンバー5人の立ち振る舞いですか。平野君から行くぞ感ね。そう、もう平野君が帽子取ったりとか、準備段階みたいな、うん、やりましょうかーっていう。漫画の主人公5人いるやん。全員主人公、ね、そう、戦隊もやもん。おい、これいいよ ね、 いいね。この体の一部分だけを動かすっていうのがすごく難しくて、首だけと、今ちょっと画角的に見えないんですけど、足首をだけ動かすっていうのがすごい難くて、これすごいよね。ここ綺麗よね、このこっからこれね、からのね、くると見せかけてのいい、ね、やばいよね。おい、おう、今回の神宮寺君な、いつも俺綺麗って言うね、うん、踊り。なんか今回さ、前にめっちゃパワー出てない、荒くかっこよく、そうほら、うんうん、たぶん綺麗やな。あ、ちょっと待って、ほんで、あかん、俺ちょっと先言っときます、今回の力具めちゃくちゃ止めます。ティアラの方、あのご了承ください。一緒に反応を楽しんでほしいでして、ここの岸君綺麗えぐい。この後、おーやばない、いいね。あー、いいね。そう、おい、ちょっと今キュベル入ってるな。おい、見逃したわ。ちょっと入ってるやん。そんな一緒やな。ちょっと待ってくれ、これ3分37秒あって30秒でこんな綺麗出してバテないっすか。ほんまやで、しょっぱだから。そう、ここからほら一回入ったやん、見た、一緒やな。うん、はい、ナス君照明入ってんな。入ってる、綺麗、今回も黄色がテーマだな。いいね。おい、おお、おい、
この一人だけピッてやることによって見てる人は自然にこっちに目行くんですよね。この真ん中だけに目線が集まってない演出、ちょっと戻るといつの間に斜めになったんとかっていう構成があったりとか、うん、この後ですね、そう、いつの間にか斜めになってるんですよ。はい、でここで真ん中目線集めといて、最後に高橋くんで来ると、あ、じゃあ平野くん、あ、永瀬くんか、一人で残って移動って最後だね。いや、今真ん中に集まってるんですよ、集中6から1です、ね、そう、岸くん来てのね、タラララパッパ、そう、ここで高橋くん行って一回抜いて、抜きね、一回ね、はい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 Wi-Fi トラブル、ほら Wi-Fi もほらちょっともう一回見直してくれって言ってるんでしょうね、これ Wi-Fi がもうついていけてない、そう、 Wi-Fi がもうキンプリの綺麗についていけてないのよ。おい、おー、ちょっと待て、はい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 、ちょっと待って、踊らせねえ、ちょっと待ってくださいで一回ここで照明効果使ってカッて止まってるかを見せてる、カットカット、すげえ、ゴリゴリやな、全然進まんやいいね、ここからゴリゴリ、おい、おい、ちょっと待ってくれよ、おい、おい、これいいな、こう下げてからのまさかのね、これ見せられそうやな、ちょっとやばい、これ結構難しいこと詰まってます、ごめんなさい、戻ります、サビ前、うん、はい、まずこの攻めな、うん、もうこのここで溜めてた分を一気に発散してるかのような、ふわーって前に対するパワー、5人ともいる、これね、いいねー、おい、で肩継ぎ、これこれ、なるなるなる、落とすよ、はい、ここのさ、それそれそれ、これこれな、おい、はい、ちょっとね、ちょっと2番目行く前に1回止めよう、今からで、ところ、そう、もう分かるやん、曲調的にブワーって入れてるところからこうやって急に抜くっていう緩急がやろうと思っても難しいぞ、むずい、やっぱり入ってるから力がこうで、力入ると、まあ、ボクシングちょっとイメージは分かりやすいんですけど縮こまっちゃうんですよね、こう、うんうん、からこんな抜けてるって多分ほんまに腹筋だけ力入れて他ちょっと抜いてるっていう、うん、この緩急の使い方のうまさね、しんどくない、何見てて、そうだから、もう一回だけサビ見て2枚行きましょう、ティアラの皆さん、高橋くんで引き込んで、ここね、そう、もう抜けてるもん、5人ともが、ちょっとまた入るしな、いや、えぐいな、えぐい、えぐい、うわー、いや、5人ともむちゃくちゃ綺麗で、こういう時にごめんなさい、やっぱ止めますやっぱこういう時に神宮寺くんの綺麗さがウェーブに出てる、うんうん、このね、ぐわって無駄に上に上がってない感じ見といて、これ、うん、綺麗、めっちゃ綺麗、おーい、お待たせしました、うん、はい、はい、あーボン、音取れすぎやろ、こんなボンを合うダンスある後ろで爆発してたらおかしいだよこれ、はい、ナイス、おー、こういうところでちょうど高橋くん顔にするな、うん、これな、うんうんうん、おー、ヘイ、おー、おー、かっこいいすぎだよ神宮寺くん、はい、なんかこういうところはやっぱりノッポさんリスペクトしてるところ、このこっからのフロア、ほらこれちょっとこう見ます、やっぱ師匠ですから高橋海人くんの、はい、おーい、
あえての岸君だけ撮るんや。そう思った。ほんで順番で来るんや、全員来ると見せかけての。おー待ってくれよ、これあれや、何混ざってくる系や。平野くんはずっと踊る、うんうんうん、そこに対して他のメンバーが順番に混ざってくるっていう構成。最終全員が一緒の振りを踊る、ね、そうと思ったら神宮寺くんが一人だけ踊ってるわ。次見といて、混ざってる混ざってる混ざってる、ほら。あーなるほどね、混ざらんねや。これなんやろ。おー、あ構成うますぎんだよね。いや、うん、構成とあと緩急ない。おー、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ。いや、どうぞ。あの、キンプリのダンプラーいつ見てもお手上げでして。お手上げでした、本当に。普通のチームやもんな、ダンス。いや、わかるわ。えぐない、これ。ここの高橋くんの何やろ、このブレへん感じな。パワーだけじゃなくて、こういうとこも手首ちゃんと綺麗にして。ほら、うん、えぐえぐい。綺麗。ねえねえ、おい、おー、いい。ちょっと待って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 。おー、ワンタイ。まだ来るぞっていうの暗示してるんかな。わあ、記録使うね。よう、ほんでふらつかんないな。これ回り方的にはそんなにスーって回れる回り方じゃないよ、この後。こういうのってすごいな。その各自いろんな方向向いてて見せるの。わかる。うえー、おーおー、今登ってますよ皆さん。おー、ここやってんな。はいはい。おー、まだ行く。おー、このハプニングすらも演出に変える高橋くんの余裕さ、えぐいな。ここでも激しすぎて落ちちゃったやん、これで。そう、これを拾って演出に変えるって。おー、あだってこれでかっこよくなったもん、うんうん、ちょっと待って、俺ほんまに今回神宮寺くんむっちゃパワー出してると思う。センター張ってるんだって、見てな。ちょ、戻しすぎますけど、わざとこっからさ、ずっとセンター今、うんうん、この後の爆発力えぐいよ。この投げた後が高橋くんがこれよ、はいはい、そうこれよ。手足長いんよ、やっぱえぐいな。ちょっと待ってくれ、戻します。最後の追い込みみたい。普段やったら終わりますが、ティアラの皆さん終わらせませんでした。足めっちゃ長いな今回、やばいな。おい、永瀬くんのこの静かに燃える感じ好きやけどな。うわ、俺ここの岸くんも好きやわ。岸くんですか、僕の推しの。爆発してるわ。爆発してるよ、彼はいつも爆発してます。はい、こっからの岸くん。おっ大爆発よ。ちょっと待ってくれよ。おい、いやスキルマジエグすぎるってマジで。体感やっぱエグいな。おお。オールマイトマジになるよ、もう岸君やっぱり。一回終わりましたが、もう一回だけ見ていいですか。もう一回行こう。もう一回行こう。これはもうティアラの皆さんはごめんなさい、お付き合いください。お付き合いください。もうさあ、オールマイトマジンの岸君、いやもうほんでここな、スキルマジンなんよほんまに。平野くんね、平野くん使い方がやっぱうまい。体の誰もが簡単にできることをかっこよく踊るっていうのもうまい、平野くん。で、終始高橋くんはこの画面あるやん、画面よりももっと奥をイメージしてると思うんだよ。
表情とか踊り方を、ね、うん、そう、なんかそんな感じですね。なんかこの画面の前までじゃなくて、もっと遠くに向けて踊ってる表情と表現、大事だね。そう、めっちゃ大事それって。スうん、オーラマジンない。誰が本番中に余裕持ってポケットに手入れられる。このほんま岸君のオールマイト感な、おい、えぐい、えぐい、ちょっと待ってくれ、おい、うおー、でここの神宮寺君の手な、長すぎ、上のクラス長すぎる。一旦閉じますね。チカログ。あのね、もう今日は自分で撮るわ。普段撮ってもらいますけれども、えぐない、うますぎん。とりあえず我慢してよかった、うん、みんな。やっぱりこうリアクション系の YouTuber さんって、まあ、最近増えてきてるじゃないですか、うん、まあ、僕たちもその一つなんですけれども、こういうのってスピード命だと思うんですけれども、うん、僕たちはちゃんとした動画を作りたいなっていうのがあって、クオリティですよね、クオリティなんですよ、やっぱり二人で見るのが大事だね。そう、やっぱ一人じゃなくて凌介と見るっていうのが、まあ、大事で、そこでしか語れへんものがあるなというので、うん、まあ、我慢してよかったなっていうのと、あとこれほんまに二人で作ってますか。確かに、どんだけの脳を持ってんの。踊るだけでもすごいよ、うんうん、これをコレオしたいの、構成、ダンス、演出、うん、まあまあ雰囲気とか全部そうやと思うけど、やばない、その総合的な能力が。コーンフレークでよくある五角形のあれやるやん。顔、ダンス、うん、表現、アイドル性、これを入ってくる、最強よ、全部やん、全部マックスやもんね。全部マックスやん、ギフすぎるよ、強いなぁマジで、強すぎるわ。でちょっとまあバウンスの動画でね、僕ね、セクシーマジンやら、オーラマジンやら、あのスキルマジンやら、爽やかマジンやら、オールマイトマジン言いましたけれども、一個だけ訂正していいですか。はい。曲調にもよると思うんですけれども、あの、神宮寺くんは僕はね、爽やかマジンって呼んでたんですよ、うん。爽やかじゃ収まらんな。お、これは。何でいきますか。神宮寺くん、爽やかマジンから、アプローチマジンで変更します。アプローチマジン。あのね、どの曲に対してもそれ相応のアプローチができるっていうのがやっぱうまい。いや、それみんなできてるんですけども、うん、今回そのバウンスから77の振り幅エグすぎて、うん、正味僕一番目いきました。みんな目いきますよ、ほら。まあティアラの方もちろんね、自分の推しがいると思うんですけれども、その一ダンサーとしての表現として、まあ、神宮寺くんのそのバウンスからの振り幅っていうところで含めて目いった、うん、だからやっぱりクリエイトしてる高橋くんとやっぱ平野くんのダンスはお手上げ。お手上げでして、お手上げでして、気合入ってるかもめっちゃ、あっためっちゃ入ってる、うん、でやっぱりそこで変わらず自分をこう貫いて見せれる永瀬くんもすごい、うんうん、そのやっぱりポケットの人もオーラマジンやわ、変わらんもん、その良さがある。でやっぱ思ったのが、みんな赤にもなれるし、うんうんうん、でみんなそれぞれの色にもなれるなっていうのが正味ある。この5人横に並んでこう位置変えて色は変わらへん。そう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 、みんな赤、うん、でもその赤にもその誰かが真ん中に行ってる時は控える赤、うんうん、控える赤見たことないけど、ね、全体もんでちょっと控えてるの嫌やな。赤が控えてるってちょっと嫌やな、ちょっと嫌やな。いや、ほんまにティアラの方が Twitter、DM、 もちろんそのバウンスのダンスプラクティスの YouTube へのコメントにも送ってくださいましたけれども、本当にコメント通りでした。ありがとうございました。ありがとうございました。あのね、ほんまに衝撃やったな。シンプルにダンスチームって言われても見れる、わかる、アイドルとかじゃなくてみたいなね、うんうん、王子どこ行ったんっていう。そう、確かに王子どこ行ったん、なんか騎士って感じ、どっちか言ったら、あ、ナイトの方、うん、ナイトの方ね。あー、わかるわ。守られてへん、守られてないわ、攻めてるもん、衝撃を食らわしに行ってる。そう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 、ライブでちょっと発表されたんですけれども、アリーナツアー決定したということで、おめでとうございます。ありがとうございます。ドームツアー成功させて、
次アリーナですか。すごいな、いつ休むねん、キンプリ。動きっぱなしやね。ドームツアー僕行かさせてもらったんで、ぜひね、アリーナツアーもしっかり見に行きたいなということで、いいですね。アリーナツアーちょっと行けたら、それもね、ライブのリアクションやると思うので、ね、皆さんね、ライブツアーのちょっと当たった報告とか、うんうん、あるいは皆さんぜひこのコメント欄を使ってですね、語ってもらえたらなと思います。はい、まあね、ちょっと今回で、そのバウンスと、引き続き直近じゃないですか、うん、結構で、まあ、7の見させてもらって、まあそのダンスのそのすごい部分も見せてもらってるんですけども、まあ、一番何がすごいかってこう思ったのは、ティアラへの思いっていうのがやっぱり一番すごいなっていうのが、すごい熱いね。熱いし、喜ばしたいっていう思いがやっぱり5人が本心で思ってるっていうのが、最近オスティアラになった自分にも伝わるから、うんうんうん、作業じゃないっていうか、やりたいからやってくれてる。そう、ほんまにだからティアラありきで僕たちがいるんだよっていうの、うん、でなんか本心で喜ばしたいから、こんな77のダンプラとかさ、いつやるんみたいな。あ、確かに。いつ撮影しちゃうみたいな、うんうん、やっぱりそこがやっぱチカログも見習うべきところよね、うん、もちろん。チカログもログミンっていうファンネームをつけて、やっぱファンの方ありがたいことにいっぱいいてくれますから、うん、ティアラの中でもティアラ兼ログミンになってもらえるような存在にどんどんなっていきたいなと。そうですね。もうおこがましいですが、でもやっぱり本気で目指してる部分でもあるんでね、はい、本当にね、そういう風になってもらえたら嬉しいなと思います。てな感じで、僕たちチカログはですね、年内チャンネル登録者数3万人を絶対に叶えるべく、日々楽しんで頑張っております。この動画が楽しいなと思っていただいた方、そしてこのみんなで語るような企画が楽しいなと思っていただいた方はですね、ぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いします。お願いします。てな感じで今回はこれで終わります。せーの、バイバーイ。ななな、鳴ってた。どういう単語や。もう7鳴ってたわ。7鳴ってましたよ、マジで。かっこいいな。かっこよかったね。ちょっとね、7鳴ってたわ。これはやっぱり早く見たかったけど、我慢しちゃうと衝撃もすごかった。うん、普通になんかコンテストとか出てほしいな。あのさ、やっぱトラビスジャパンさんが出てたからさ、うんうん、まあデビュー前やったら出れたっていうのもあるかもしれないけど、うんうん、確かに一回出てみてほしい。出てほしい。なんか、多分優勝するんじゃない。いや、ぐらいのレベルよ、全然。で、なんか思ったのが、今回その7だって揃えるっていう部分はもちろん揃ってるけど、うん、バウンスとかマジックタッチとか名前教えてよりかは、揃えるよりも個々のエナジーっていうものをなんか出してるような印象を受けたな、うん、個性があったかな。そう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 、なんかそう、個性、うん、なんか出えへんねん。もう語彙力なくなるぐらいの衝撃でちょっと頭が真っ白やってるから。個性はあったな今回。ちょっとパンさん、なんで謝ってんの。パンさん、サウナ組に土下座っちゃう。ちょっとパンさんもちょっとやばかったよね。パンさん、お手上げでしたよ。お手上げでしたよ、ほんまや。お手上げでして、ティアの皆さん、これがうちの部屋の守り神のパンさんでございます。パンさんのお虫よきを。いや、ちょっとね、ナナナってさ、その曲によってはさ、もっとこうナナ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 みたいなテンションかなと思うやん。タイトルだけ出たらね、そう、ナナみたいな感じだと思うけど、どこが衝撃的すぎる。めっちゃヒップホップ。めっちゃヒップホップやった。構成マジで天才だと思う。天才だわ。すごいよな。あの、本来天才って集まったらあかんのよ。うん、集まったら欲が出るから、ここで欲出えへんのがキンプリの天才の一つであるでして、5人で一つの天才。正解。まあ、ちょっとね、今回おまけということでね、いつもね同じ画角なんで、ちょっとパンさんをこちら側からお出迎えするという新しいスタイルをやっていきたいなと思います。画角変更ちょっと新鮮なんで、皆さん楽しんでください、この画角変更。パンさん実はこうなってるでして、土下座中なんですよね、これね。で、多分ね、このサウナ組がいるんですけど、このサウナのゴリ君とツネ君とアライグマ、レッサーパン、これじゃあゴリ君、ツネ君、レッサーにしましょうか。これ多分一番危ない、こう見ると。多分これサウナの水風呂に
シャワーを浴びずに履いてしまったがゆえの全力の土下座ということで、まあ、こんな画角もたまにはありかなと思うんですけれども、皆さんいかがでしょうか。また感想ください。